まずは簡単なものから。フライドポテトを作って。簡単よ。わかったわ。ちょうど料理できるようになりたかったんだよね。みんなが皮を剥いてる間に僕はオリーブオイルを用意するよ。多ければ多いほどいいと思う。あと少しで沸騰するから切ってあるポテトを油に入れよう。ちょっと待ちなさい。あ、熱いよ。油が跳ねてる。何してるのよ。油は危ないのよ。ゆっくりゆっくり入れないとうまくいかないでしょう。ほら、フライドポテトの出来上がり。あとはソースを足すだけね。そんなのフライドポテトじゃないでしょ。私は本物のポテトを作ったわ。でもまだまだこれから。見てなさいよ。ベーコンとソースと最後にローズマリン。すっごくいい匂いね。ビンゴ。そうだ、まだ諦めちゃいけない。グミのポテトを作ればいいんだよ。ストロベリーシロップも用意したらすっごく美味しくなるって聞いたことがある。すごい。このポテトから食べてみるね。あ、おばあちゃん、美味しいよ。ローズマリン嫌い。悪いけど気に入らなかったわ。グミポテトはいいアイディアだと思う。お兄ちゃんすごいね。優勝者はおばあちゃん。やったわ。今度はお寿司を作って。お願い。やってやるぞ。最高なレシピで作るわよ。寿司？田舎者は寿司が何なのか知らないのね。何ですって？一番美味しい寿司を作ってみせるわよ。普通の寿司じゃつまらないね。いろんなお菓子を使って寿司を作っちゃおう。中には生クリームを入れるよ。目玉グミも使えるね。あとはハリボー。いいね。そしてもちろんチョコシロップ。すごいじゃない。私ももうすぐ作り終わるわ。シェフの手順を真似すれば完璧よ。結構簡単ね。簡単ですって。すっごくまずい寿司が出来上がるんでしょうね。ソースじゃないの。これって何？アボカド？きれいに巻くのが大切なの。おばあさんにはできないでしょうね。じゃーん。あと少しで完璧な寿司の出来上がりよ。あら、寿司ってこんなに不気味なのね。今度はサーモンの出番ね。サーモンはたっぷり使うのが大切なの。お醤油も忘れずにね。お魚ですって。わかったわ。完成よ。おいしくできたかな。あら、シェフの寿司の方が素敵ね。ビンゴ。でもいいこと考えた。きゅうり巻きを作っちゃうわ。健康にいいし美味しいわよ。まずいと思うわ。なんですって？きゅうりはすっごく美味しいわよ。お米も多めに入れないとね。美味しくなさそう。まだまだこれからよ。ほら見て、素敵でしょ。何これ、きゅうりとお米？
こんなの見たことない、こんなの食べない。甘い寿司は喜んで食べるよ。おいしい。でもお腹いっぱいになれないわ。残り一品ね。わあ、本当の寿司だ。今回はシェフの勝ちよ。最初から分かってたわ。ワッフルは誰でも作れるよね。まずは生地から始めるんだよね。簡単にできると思う。まずは砂糖を入れよう。そして混ぜ混ぜ。いいね。次は小麦粉。あ、鼻に入っちゃった。あら大変。大丈夫さ、続けるよ。あ、全部入れちゃった。でも美味しいワッフルが作れるはず。できた生地をワッフルメーカーに流すよ。妹のために最高なワッフルを作ってやる。生地は美味しくできたわ。卵の殻も入らなかったし、美味しいワッフルになるといいな。二人はお砂糖を使ったけど、砂糖は体に悪いのよ。私は代わりにズッキーニを使って生地を作るわ。見てなさいよ、できた。あとは卵と小麦粉を入れるだけ。混ぜるわよ。ハーブも入れるの。まずそう。健康にいいのよ。ワッフルメーカーに流すわ。ワッフルが焦げないようにしないと。ああいいね。あ、焦げちゃった。熱いよ。でも大丈夫。生クリームとベリーとチョコソースで焦げた部分を隠しちゃうよ。ほらいい感じ。ワッフルといえばメープルシロップよね。バターものせるわよ。おいしそう。私のヘルシーワッフルはハーブで飾るわ。食べたいな。お兄ちゃんの焦げてる。こんなの食べないわよ。これ何？ズッキーニと草？野菜大嫌い。あ、おばあちゃん、すっごく美味しいよ。今回の優勝者はおばあちゃん。頑張った甲斐があったわ。美味しいコーヒーが飲みたいな。OK OK、 わかったわ。あ、いいこと考えた。熱いコーヒーだとつまらないからフラペチーノを作っちゃおう。行くぞ。とりあえず氷をたくさん用意しないとだね。そして美味しいチョコシロップも絶対に必要。コーヒーはスターバックスのを用意してるんだよ。トゥイックスのシェイクも合うと思う。牛乳の代わりに使ってみるよ。私はインスタントコーヒーを作るわ。
孫の好みならよく知ってるもの。じゃーん、あとは生クリームとお菓子だね。Let's go! 行くぞ。オレオを粉々にしよう。チョコバーもいいね。ストローももちろん忘れないようにしないと。今度は私の番ね。コーヒー豆から本当のコーヒーを作るわよ。これぐらいで大丈夫。さあ、サイズを小さくするわ。見習いなさいよ。そしてやっとお湯を入れるの。コーヒーってそうやって作るの？いい感じね。カップに入れるわよ。ミルクだって自分で混ぜる。飾り付けだって忘れないようにしないと。このコーヒーから飲む。おばあちゃん、いつものコーヒーだよね。正直に言うと好きじゃないの。こっちの方が美味しそう。美味しいけど苦いな。残りは1杯。あー、すごく美味しい。優勝者はお兄ちゃん。やったわあ、目玉グミがたくさんあるね。二人ともいいな。私は一粒だけよ。からかわないでよ。笑わないで。一粒でも美味しいんだから。ミラ、落ち込んだのかな。あるジョークで元気にさせるよ。びっくりしないといいけどな。面白いと思うよ。ミラ、見てよ、すごく痛い。僕の目が。え、どうしたの。どうにかして。何してるの。あ、窒息するわ。ミラのせいでジュリーが死にそうだよ。おいしい。え、なんでこんなところに目があるの。気持ち悪い。びっくりした後はおいしい目玉グミを食べるわ。Okay. そうね、私も早く食べたい。ああ、おいしい。見て、大きな目でしょ。アレックスは何を待ってるの。あなたの分まで食べちゃうわよ。いや、僕が自分で食べる。ねえ、ちょっと分けて。私にもちょうだい。二人とも、そんなに頑張らないで。どうせ何もあげないよ。あれ？急に視力が良くなったよ。あー、すごい目ね。なんで私だけトゥイックスが一本だけなの？すごく美味しければいいんだけど。僕はゴミ箱じゃないんだけど。もう女の子みたいに文句言わないで。いいこと思いついた。ノコギリで切ればトゥイックスがもっとたくさんになるわ。アレックス、泣かないでよね。トゥイックス、くらえ。気をつけてね。二人のことは触らないわ。必要なのはトゥイックスよ。できた。おいしい。世界一おいしいトゥイックスよ。
今度は私が食べる番ね。でもその前に包装紙をどうにかしないと。これで食べてもいいよ。すごくおいしいわ。でも何か物足りないわね。チョコレートは牛乳と一緒に食べればもっとおいしくなるのよ。なんでまた僕の方に飛んでくるの？牛乳とトゥイックス、すごくおいしそうな組み合わせでしょ。すごくおいしいドリンクになるわ。この時間が永遠に続けばいいのに。二人は何見てるの？アレックスも早く食べて。Okay. ちょうどいいことを思いついたところなんだよ。普通に食べるのはつまらないよね。大きなタワーを作れば楽しいと思うよ。ヌテラがあれば工事ができる。アレックスって大工さんだったのね。そうだよ、僕は天才だからね。世界記録更新できるかな。みんなに知ってもらってほしいんだ。おいしそう。私たちが食べちゃうわね。何してるの？なんで揺れてるの？タワーが倒れちゃうよ。アレックス、ごめん。美味しすぎてつい。ヘルメットがあったから大丈夫。でも僕のタワーが。ポテトチップスがたくさんある。全部私のよ。いいな、私は小さいポテチが1枚よ。ちゃんと見ることだってできないわ。こうでもしないと見れないの。あ、おいしそう。本当においしければいいんだけどな。早く確かめてみるわ。おいしいけど少ないわ。今度はアレックスね。やった、ちょうどお腹が空いたんだよね。誰がこんな締め方をするの？これじゃ開けられないよ。でもどうすればいいか知ってるよ。これでよし。ポテチの食べ方を見せるから見ててね。よし、おいしい。爆発的な美味しさみたいね。今度は私が食べる番よ。ねえやめてよ。ごめんね、美味しすぎて何もコントロールできないの。ああもうやめてよ。私はヘルメットをかぶってるから大丈夫よ。でもジュリーに仕返ししましょう。この車でお城を崩せばいいのよ。おいしい。だけど重いわ。ブロッコリーだけはやめて。何この種、すごくまずいわ。でもどうすればいいかわかったわ。この種を植えたら何かが育つはずよね。なんで私たちまで嫌な思いをしないといけないの。二人とも落ち着いて。どれぐらい待てばいいのかな。私が待ってる間に二人は食べればいいじゃない。こんなの食べないよ。ああ最悪な味と匂いだ。我慢できないよ。すぐに何か飲まないと。待って、
ちょうど水が必要なの。あ、見て揺れてるわ。安全だといいけど。ははは、ブロッコリーだね。ジュリーもブロッコリーを食べないといけなくなったよ。育てなければよかった。どう、おいしい？おいしくないわよ。洗わないで。今度はミラの番よ。こんなにたくさん食べたくないわ。どうにかしないと。みんな見て、ミッキーよ。どこどこ？信じたのね。二人が探してる間にブロッコリーを捨てないと。ちょっと待った。僕たちを騙せるとでも思ったの？ミラのためにブロッコリーをすべて集めたよ。食べたよ。どうぞ。友達だと思ってたのに。友達は友達のことを騙そうとしないよ。召し上がれ。やっとチャレンジが始まるね。ああ、僕はラッキーじゃない。一個しかないよ。私の方がたくさん持ってるわよ。私なんかもっとたくさんあるわ。アレックス、運が悪かったわね。でも私たちから食べ始めるのよ。やった。僕はハバババのこの味が大好きなんだ。何してるの？アーサム、カモン。アレックスのガムなのにゴミ拾いは私がしないといけないわけ？あ、怒らないでよ。それよりもどんな風船ができるか見てて。アーサム。出来上がった風船は遊びにも使えるんだよ。でもそのためには達人じゃないといけないんだ。あ、すごい。アレックス、お見事ね。そろそろ私もガムを噛みたいわ。まずは包装紙をどうにかしないと。いいことを考えた。すごい、やっと食べられるわ。みんなこっちへおいで。すごい、すごく大きな風船ができるから見ててね。僕よりも大きい風船は作らせないよ。待って、なんてことしたの？最悪ね。風船も眉毛もなくなったじゃない。どうやっていければいいのよ。元に貼ればいいんだよ。ちょっとパニックになっちゃったわ。次はミラの番ね。やっとだ。私は風で包装紙を飛ばすわ。awesome! いいね。さあ、どんどん食べちゃうわ。すごく大きい風船を見る準備はできた？始めるわよ。ミラ、もうやめて。大きすぎるよ。どうしよう。ミラに戻ってきてもらわないと。ビンゴ。いいこと思いついた。風船を割ればいいのよ。アレックス、はい。なんで僕なの？じゃないとミラが宇宙まで飛んできちゃうわよ。あ、もう私がやるわ。やった、当たったね。もう鳥の仲間にならないといけないかと思ったわ。みんなの元に戻れてよかった。Oh, no! あー、一つだけよ。僕は10個もある。やったー。見て、私はもっとあるわよ。僕のザクロの方が美味しいもん。ミラから始めて。やったー、ザクロ大好きなの。見て、すごく美味しそうでしょ。でも食べにくいわよね。こういう時のためにはピンセットがあるの。
便利だし手を汚さなくてもいいのよ。まずはお皿の上に全部出してその後食べるわ、うん、そっちの方が美味しく食べられるわよね。そう、こんな感じ。100粒あるわ。やったー、美味しさ100倍よ。ザクロは1つしかなかったけど私は満足よ。今度はアレックスの番ね。 OK。まずはザクロを開けないと。切るのは簡単だけど破るのは難しいよね。うわあ、アレックスなんか恐ろしいわね。恐ろしくないよ、すべてはザクロを食べるためなんだから。頭狂っちゃったの？違うよ、美味しいザクロを食べてるだけ。ほら、早く食べ始めなよ。そうだったわね。私も始めるわ。ミラ、包丁を貸して。はい。食べるのはつまらないと思うわ。でもジュースを作るのは楽しいわよね。ちょうど使えるものがあるの。すごい大きい機械だね。こんなにたくさんのザクロがあれば美味しいジュースができるわ。こうやってザクロを絞るの。みんな見て、すごく美味しそうでしょ。早く飲みたいな。どう？美味しい？すごく美味しいわ。顔にもジュースがついてるよ。そんなの平気よ、吹けば大丈夫なんだから。なんでこんなに少ないの？僕はもっとあるよ。見て、ミラのコーラ。そうよ、私はコーラタワーを持ってるの。でも一番目に飲むのは私よ。だからラッキーなのは私。コーラはいつ飲んでも美味しいわね。飲んだ後はお腹がおしゃべりしだすの。一気に全部飲みたいからいいこと考えたんだ。まずは一気に開けて次にこのストローを差し込むよ。こないだ自分で作ったんだ。いいじゃない、やっぱり美味しいな。あ、炭酸が。すごいゲップね。そうでしょう。僕は男だからね。私はペプシコーラが好きよ。だからこの缶のコーラが飲みたいわ。全部落ちちゃうじゃん。それでいいじゃない。タワーのてっぺんまで上がらなくてもよくなるわ。一気に全部飲みきれるかな。頑張れ。わほほん？ゴミを投げないで。そうよ、缶なんだから当たったら痛いのよ。ごめんね、今はそれどころじゃないの。ミラどうしたの？何そのお腹。全部炭酸よ。あ、みんな逃げて。緊急事態発生。あ、すごい。ミラ、もう飲まないで。そうよ、もう何も飲めないわ。